きまで寝てた人が寝てんの。やばくない？いやテンションがちょっとなんか運転がなんか心地よすぎてちょっと10分くらい寝てたんですけど。できないの？できる？できるよ。そう2人は前に。あ待ってやばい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 。大丈夫？うん、いや大丈夫大丈夫。失礼。あ2人はそうです前にいていつも私は後ろの座席です。なんかもうこれが定位置。じゃあ後ろ好きなのかなと思うもん、ね。あ後ろ好き。寝れるし。寝れるしね。いつも寝てるしね。そうなんです。友達と一緒にいるんですけど、まあ地元の友達ですね。ずっとまたなんか7年前とか、私が中学校一人が中学校の頃からで。一人は幼稚園の頃から。違います、二次組です。間違った。そうなんですけど、まあなんか大抵いつも話すのは中学校時代のことと高校時代の黒歴史とあとなんかまあ最近の話とか未来の話未来の話なんですけど、本当についさっきまではずっと高校の話、違うな、中学校時代の黒歴史についてあの会話してました。3人でね。そう、怖い話、平和だよね割と、うん、平和な会話、平和です。でちょっと今スタバでドライブスルーして飲んでます。高校は高校は一人は同じ高校で一人は違うところだけど、結構定期的に集まっていましたよね。はい月一で集まってたもんね。そうそう、結構だいたいもんじゃ、そうもんじゃ食べに行ってましたね。でも絶対リラが沖縄帰ってきたら絶対会う友達、本当に会わないってことなくない？ないよね。で、一人は終始猫かぶってます。運転手は本来なら一番喋ってるけど猫かぶり出しちゃいましたね。まあそんな感じでございます。緊張してるの？なんで？何言ってんの？そう、結構その今運転してる子は私たちがなんかずっといじるんですけど、なんて？ずっと小声で喋ってる。隣で何言ってるか分かんない。そう、ちょっとリラ耳悪いから何言ってるのか分からないけど、何話してるのか分かんないけどっていう感じですね。何かさ、多分リラのさ中学校時代がどんな感じだったのかを多分知りたいと思うのよ。リラが中学校時代？そう、リラの中学、まあ、学生時代、リラの学生時代。うん、寝てるしかない。他にあるでしょ、寝てるの他。そうそう、気にしちゃダメだよ、多分寝てるとか言ってる。やばいやばい。寝てるの他あるでしょ。でも社会好きだったイメージはある。社会で、なんでそんなさエピソード薄いわけ。なんでそんな薄いの。だって、まあ社会、ま、好きだったでしょ。まあ、好きだった好きだった。めっちゃなんか社会だっけ、めっちゃ得意なイメージだった。そう、中学校の時はね、
中学校社会で、うん、ピアノやってたよ。数学じゃない？うん、そうだね。うん、合唱コンクールで確かにやってた。懐かしい。今泣いた。泣いた。そう、いつ合唱コンクール？2年の頃。うん、あ、1年最後の練習の時、言うのなぜか号泣してた。なんでなんで言うのだけしか覚えてない。なんか言っちゃった、言っちゃった。社会はなんだっけ、歴史じゃなくて公民、なんか公民だった、公民だった、あれ、うん、なんかとか、なんか憲法とかだったと思った。なんか日本の、日本の法律なんだろうね。なんかめっちゃ社会だっけ、リーラーめっちゃ勉強してたイメージある。日本、うん、日本の歴史なんかかな、イメージない。数学はね、高校の時に好きだったね。好きだったね。好きだった、数学は。覚えてる？覚え、それ覚えてる。覚えてる、覚えてる。そう、私あの中学校と高校の記憶をあの抹消したっていう話をさっきしてたんですよ。何も覚えていないっていう話を。そう、そんな感じ。ピアノはしてました。意外と合唱コンクールとかで披露し、披露っていうか伴奏してたね。してたよね。3年間したっけな。3年間したの？2年間かな。なんかとりあえずした記憶がある。あれ？あ、覚えてない。覚えてないんですけど。覚えてないけどしました。全然記憶にない。そう、え、10年桜踊ったっけ。踊った、一クラスにさ、1台さ、あの大きいなんかテレビみたいなのあったじゃん、うんうん、あれだ、YouTube から引っ張り出して。やば、そんなことしてたっけ。知った、全然覚えてない。10年桜ってイケメンの曲。お、本家が踊ったの。なんか教えてもらったとか。嘘。え、待って、マジで覚えてない。覚えてない。覚えてるよ。そんなことしてたんだって、私は。マジで。でも全然記憶にない。リラがセンターにいたの覚えてる。覚えてんの？そう、リラ端っこにいたんじゃん。え、前で踊ってんの？え、踊ってない。でもさ、なんかあれ、あの振りさ、なんか二人ペアで踊るところとかなかったっけ？なんか結構あるかも。あったでしょ。うん、でね、この体おかしくない？ほら、私たちのあれ怖い。あれ、なんで死に歪んでる。一回見て、マジで。見えない、見えない。あ、見て。ちょ、近づいて、死に飛び出てる。タイヤが、タイヤ。どの車？右、左の車？あ、これでしょ？これ、これ。そういう車なんじゃない？あ、でも後ろだけ飛び出てるよね。タイヤが合わないんじゃない？飛んでくるわけよ。いや、高速じゃない。おかしい。沖縄のところです。ボリング。ほら、沖縄やじゃん。沖縄出ちゃった。え、ガチで覚えてないの？覚えてない。悲しい。もう、修学旅行の記憶がないかも。修学旅行は行ったでしょ。あげない。あげない。ちょうどいい曲が、ちょうどいい曲が流れてます。大好きな曲、これ大好きな曲。うん、マジ可愛いなと思って。やった。ユノはラブラドールレトリバー。エイトの曲の話してんだけど今。ゴー好き。あるさ、あるよ、いい曲だよね、可愛い曲だよね。なまってますか。いや、なまってると思う。自分で喋ってて今なまってると思う。なまってるよ、リーダーが今、うん、沖縄の訛りしてるよ。確かに。もわ、うん、訛ってるらしい。沖縄でも訛り違うからね、みんなね。うん、確かに。
リエスの話したいんで。何が？リエスの話。やだよ。やだよ。やだよ。何？滑るやん。全国で。滑るやん。滑るから言いたくない。じゃあ後で聞かせて。後で言うよ。地元感あっていいね。なかなかこういう配信したことないですもんね。だって、なんだろうな、でも本当にこの2人にはだいぶお世話になりましたね。あの中学校時代は本当になりました。そう、離島にも行ったことある。このお池屋敷みたいな気持ちってさ、血だらけで帰ってもらっていい？え、それさ、話したいんだけど、そう、なんか渡嘉敷島っていう島があるんですけど、沖縄の離島で、なんかその3年の時の担任の先生が、なんか渡嘉敷島が好きだからだっけ、なんだっけ、渡嘉敷島出身なんだっけ。いや、好きだからね。好きだから。あ、そう、なんか好きだから、その自分のなんか生徒たちを連れて行きたいみたいな感じで、なんかその夏休みになんか2泊3日くらいでみんなで渡嘉敷島に行ったんですよ。普通にプライベートで、これはなんかあの行事とかじゃなくて完全プライベートで渡嘉敷島に行ったんだけど、でその時になんかあの肝試ししようみたいな話になったんですよ。でそれでその運転してる子とリラは一緒に肝試しに行ってたのね。なんかそしたらなんか何があったのか知らないけど、急にキャーって言い出してリラの腕引っ張って、だなんかだめっちゃ逃走し始めて、でそれでなんか段差みたいなのがあって、それに気づかなくてめっちゃずっこけたら血がもう 血まみれになっちゃって、でその傷が未だに残ってるわけよ、リラ。そう、そういうのも。でもめっちゃ怖くなかったあれ。なんか本当にいそうな感じなかった？肝試しした時になんかルートが決められてて、なんかこういうルートでなんか回ってくださいみたいな感じであったけど、怖かったですね。マジで痛かったあれは。膝が膝を折ってたよ。なんだろうね、もう全然覚えてない。だから渡嘉敷島は覚えてる。楽しかった。楽しかった。ユキとさ、ユノツリーダーってさ、お風呂入ってユノツユキが倒れてこうやってかけてなんかお風呂入ってたの覚えてる。覚えてる。恥ずかしかったから。でリーダーはなんかさ、ユキと後ろにいる。リラーじゃないよ。は？今まで、あ、そうだ。勤務してるわけよ。一人で入るの怖いから。なんか聞きたいことあればどうぞ。それとさ、ユズシトラスティーみたいなのと違うし。あ、そう、この沖縄の人が言うリラのなんかイントネーションっていうか呼び方はこんな感じ。これが本家です。本家。え、そう、なんかみんな真似して呼ぶわけよ、なんかリラって。でもなんかなんとなくイントネーションが違うんだよね、言い方が。でもリラの言い方が、そう、なんかリラって言いそうな、いつの人、県外の人って言うの？県外。大丈夫、通じるからって多分。そう、リラとか言われる、多分内地で言ったら。リーラーっては言われないね。なんか本当沖縄の。リーラーって言われないの？言われないよ。え、リラって言われる。あ、切るんだ。え、そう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 。え、でも大体2文字の人って伸ばさない？伸ばすね。沖縄では伸ばすんですよ。なんとかって。ミラーと一緒。ミラーとは違くない？ミラーとは違う。ミラーとはちょっと違うな。
リラーの面白いエピソードはって面白いエピソードか。リラーの面白いエピソード、うん、本当に中学校時代の、うん、こっくりさんがやばかった。あ、寝てる時のね。何で説明すればいいんだ。あれ実際見ないとわからないよね。目の前から落ちそうになるんだよ。怖くない？怖い。あるでしょ絶対。リラはさ、あの記憶がないけどさ、多分えこいつやばいなって思う出来事がさ何個かあると思う。多分体育の時のバレエをめっちゃ好きだったじゃん、うん、あ大好きだった。めっちゃバレエ好きでなんか飛び込むしなんかさ飛び込むからこっちが心配になる。傷できるけど大丈夫と思って。そうめっちゃ好きだったよねバレエ。そう出来もしないアタックを全力でやってすかして終わるってやつね。懐かしい。そうめっちゃ好きなの。ちょっと待って、ね、あですね、ミンチアさんアットマーク春リラン中熊田はありがとうございます。ありがとうございます。ちょっと帰ってからちょっとメッセージ書きます。ありがとうございます。本当に暗い中でごめんなさい。ありがとう、ありがとうございます。そうね、結構バレーボールは本当に中学校の頃から好きですね。懐かしいね、うん、なんか体育全力のイメージあるんだけど。嘘リラ体育だよね。リラでも唯一体育だけは楽しかったかもしれない。体育の先生は嫌いだったけど。厳しかった、あ、そう、ひいきね。どこ救急車？救急車、こっちじゃない。あ、大丈夫大丈夫、逃げ曲がるから。こっちの病院入るから。そう、結構ね、あんまり勉強は好きじゃなかったけど、体育は好きだったかな。本当に。でもさ、高校の体育やばくなかった？リラずっと一人ぼっちじゃなかった最初らへん、うん、だった。そう高校は最初っていうかなんかさ、うん、でも高1かな、うん、の時はあれじゃない、結構一緒にお弁当食べてたんじゃない。あ、食べてたね。友達いないから。そう友達いないから。リラの教室行ってたよね。うん、懐かしい。でもいつの間にか友達できてたから。あれもう用済みかなと思って。いやいや、めっちゃ助かってた。でも1年あ、あのトイレでおにぎり食べて、うん、職員室に呼び出した。あったね、あったね。そう、なんか中3の時に受験生でそのリラ10時ぐらいまで毎日塾行ってたから、10時までご飯が食べれないわけって、でなんかその塾に行く前におにぎりだけ食べたくて、あのトイレの 3個目のトイレの端っこでおにぎり食べてたんですよ一人で。おにぎり食べてたらなんかその時なんかちょっと女の怖い先生が来て、なんか何してるんですかみたいな言われて、おにぎり食べてただけなのに職員室にあの連れてかれてしまって、なんかもう連れてかれてしまって連れてかれてしまって、なんかすごい親呼び出しまでされそうなとこまで行った時もありました。おにぎり食べてただけなのにね。ダメだけどね。でも本当に10時くらいまで家まで帰れなかったから、そう食べてたんだよね。うん、そう、そういうこともありましたね。
何の疑いだっけ、普通にさシンプルにおにぎり食べてたから呼び出されただけだよね。うんうん、そうおにぎり食べてただけです。でもうん、でも本当にこの人たちがいたから楽しい中学校生活を送れたとは思ってる。ねえ、引き合わんってさ、沖縄の人しか使わないよね。そうなの、引き合わん、うん、標準語じゃないの。え、引き合わんってさ標準語じゃないの。ええ違うの。え、引き合わんって意味わかりますか。リラさ、ナイチャーと喋っててさ、引き合わんって言葉聞いたことないかも。使わないだけじゃない、初めて聞いたって。わからん、どういう意味わからない、何それって来てる。引き合わんってどういう意味、どういう、引き合わんってそのまま、そのまんまだよね。そのまんまだよね。なんて言えばいいんだろう。え、みんなめっちゃハテナって書いてる。沖縄って意外に通じないよ。いやだってインチキ通じなかったもん。ガチ。え、インチキって使うよね。使う。え、インチキって標準語じゃないの。それは違う。さすがに。もうインチキって違うの。え、インチキはナイチャーからしたらなんか意地悪とか、なんかそういう意味らしい。でもさ、リラたちからしたらインチキっていいなみたいな感じさ、うん、羨ましいなみたいな感じだけど、こっちの人たちからしたらなんか違うらしいよ。あんま良くないなんか言葉みたいな。え、引き合う、引き合わないってなんて言えばいいんだろう。引けるか、引けなかった。引き合わん、引き合わん、そのまんまだから分からないね。引き合わん、例文お願いしますって。例文どんな時に使う、引き合わん。うん、でも言うて引き合わんってもう使わんくない。たまに使う人は使う、使う人はめっちゃ使わない。方言強い人とかめっちゃ使うけど、割に合わない的な感じです。あ、そうそうそう、あ、うん、そうかもしれない。すごい頭がいい。だから例文なんだろうな、あ、例えば、うん、なんだろうね、あ、じゃあテストで50点取ったのになんか点数低いからこんなに課題の量出されたんだけど引き合わんくないみたいな感じじゃない、うん、伝わるかな。どういうこと。伝わったよ。だからなんか物事に対してなんだろう、なんか、まあ割に合わないかな、割に合わないと同じですね、引き合わないって。簡単に言えば他にあるのかな、伝わらないことが。いや絶対あるよ。あるんだ。なんだろう、なんだろう、あれ、あの、釣り合わないとか。そうですね、時給1000円でこの仕事は引き合わ、あ、まあそんな感じ、あ、そんな感じ、そんな感じとかかな。あとはなんだろう、ぬって使う？ぬ、うん、あんま使わなくない。ぬは上の世代じゃない？うん、上の世代。ぬはやーは使うけどさ、やーは使うね。ぬはあんま使わないかもしれない。沖縄の言葉でも強いからね、使わないね。ぬって何みたいな、うん、はみたいな感じなんですけど、やーは お主、お主や、あなたでしょ、あなた、あなた、あなた、やーはお主はやばいって、めちゃ笑ってる、つぼった、つぼってる人がいる、つぼってる人がいる。お主って言わないし、すや、いや、うん、だってやーの意味がお主って、うん、あなたなのにお主って、照れすぎ、お主って。ごめん、めっちゃツボってる人がいる。
そうって感じかな。結構でも沖縄は方言強いから。でもリラやって使う？やは使う。使うんでしょ。使わないね。あとさ、沖縄の人ってさあれだよね、なんか人のこと名前で言うんじゃなくて、なんかわかんない、周りだけかな、みんなお前って言わない？あれじゃん、あるあるだよね。お前は言うね、みんなお前っていう。県外からしたら口悪いか、お前っていう。お前は口悪いでしょ、さすがに。でも言うよね、言う。お前さって。でもやも使うんじゃん。や使うけど、でもや言うかもしれない。そうみたいな感じですかね。あ、時間ですか、終わりの。そろそろもう30分経った。やば、早いね。一文字方言多い。確かになんか一文字で伝わるの多いかもしれない。28分。じゃあこの辺でランキングを読みたいと思います。13位ふみさん、アットマークラリルレリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして12位がトウタイさん、ありがとうございます。そして11位がイーデックさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして10位がチョロさん、ありがとうございます。そして9位がジュンフナさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして8位がマリモッチさん、ありがとうございます。そして7位がこれなんて読むんだろう、コウチさんかな、ありがとうございます。そして6位がイチさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして5位がツラさん、ありがとうございます。4位がオノピョン、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。で3位がハトブレイクさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。で2位がさくらもこもこさん、アットマークリラン中、イエーイ、ありがとうございます。そして1位がミンチャーさん、アットマークハルリラン中、イエーイありがとうございます。クマタワーもありがとうございました。お家帰ったらメッセージ書きますということで、友達と一緒にドライブ配信いかがでしたか皆さん。まあ普段のリラがどういう感じか見れたかなって思います。まあなまってますね今ということで、次はねお家にいる時に配信しますということで、本当にありがとう2人とも。いいえ、ありがとうございましたではまたこの辺でバイバーイ。またね。バイバイしてるバイバイしてるバイバーイ。